球の皆さんこんにちは、月くんと申します。今日は以前に公開した超時空魔人エタルガーのエタルダミーという技で誰のダミーが出てくるのかというシリーズのニュージェネ移行編です。エタルガーとかエタルダミーとかわけわからんという方は前回のこちらの動画で全部説明していますので、こっちからぜひ見てください。そしてチャンネル登録をして Twitter をフォローして、毎朝起きたら月9の動画を全て再生して神棚に月9の写真を飾って独身女性を月9に紹介してください。はい。では、ニュージェネ以降のウルトラマンたちである銀河からトリガーまでのエタルダミー候補を勝手に妄想していきまくります。デッカーはまだ劇場版を見ていない人がいそうなので、劇場版の敵が候補に入っていても入っていなくても、いろいろネタバレ的な感じになりそうなので、今回はトリガーまでにしておきます。はい。では、昭和編の時と同じく、複数のウルトラマンの共通のトラウマ候補としてノミネートされていそうなところからいきます。まずはニュージェネ勢一斉に罠にはめられてボコられたり、何かとちょっかいを出されているウルトラマンが多いウルトラマントレギア。そのトレギアとの戦いの延長でニュージェネ最強形態が束になって戦っても無双されたグリムド、エタルガーやダークルギエルといった過去の超強敵たちと組んで色々とめんどくさい感じの逆恨みをぶつけてきたウルトラダークキラー、あとはグア軍団系、この辺りになってきそうではあるんですけど、ニュージェネウルトラマン編はほとんどが本編か劇場版の敵、要はそれぞれのシリーズに出てきた敵になるんじゃないかと勝手に思っています。で、ここから個別に考えていきます。まず銀河とビクトリーなんですけど、ここはダークルギエルがエタルダミーとしてゴリゴリに登場してしまっているので、ここでただの一ファンである月くんがいや違う、銀河とビクトリーのエタルダミーにふさわしいやつは他にいるなんて言い張っても無意味なので、もう公式がルギエルだって言ってるんですから、それが結論なので、この2人のエタルダミーはルギエルです。次はウルトラマン X。はい、グリーザに決定。次次っていうのは冗談として、グリーザが筆頭候補であることは揺るがないですよね。視聴者目線でも X 目線でもトラウマの塊みたいなやつですもんね、あいつ。あとは石化させられたガーゴルゴンとか、ボコられて一時変身不能にさせられたザイゴーグとか、大好きなゴモラが暴走してしまった姿の EX ゴモラとか、そのあたりになってくるでしょう。次にオーブなんですけど、個人的に最有力だと思っているのがマガゼットンです。ウルトラマンオーブの本編の物語の超重要事項であるナターシャ関連のトラウマのきっかけになった戦いの相手ですからね。あとはサンダーブレスターの力をコントロールできるようになるまでいろいろとやらかしてしまったトラウマとか、シンプルに串刺しにされたりもしたギャラクトロン、ラスボスのマガタのオロチ、あとはゼッパンドンとかそのあたりですかね。オーブはこの動画で紹介しているように、マガタのゾーアとかプリズマとか、かなり厄介そうな怪獣たちとも本編前に戦い散らかしていますので、予想とは全く違う別のダミーが出てきてもおかしくないウルトラマンだと思います。次はジードなんですけど、仮に出てくるのが毒親ベリアルだとしても、どの姿で出てくるのかでまず候補複数ありますよね。シンプルベリアルなのか、ボコられた後に体内に吸収されて月に誘拐されたキメラベロスなのか、やりすぎなぐらいに設定盛りまくりのラスボスアトロシアスなのか、もうジードのお父さん姿変えすぎ。他は怪獣とかではないんですけど、福井で K も候補ですよね。ジードにとって自分の壮絶な生い立ちをかなり嫌みったらしく説明してきた相手ですからね。他の候補はその福井で K が変身しまくっていたペダニウム Z、劇場版の敵で自分のせいで先輩ウルトラマン2人が死んじゃったかも的な展開になったギャラクトロンマーク2、そのギャラクトロンのボスで先輩2人となんとか3人がかりで倒したギルバリス、 Z と一緒に戦って体内に取り込まれて一緒にフェッフェッフェしたグリーザあたりですかね。ジードは意見割れそうですね。次はルーブのロッソとブルなんですけど、中盤までうざ絡みされまくっていたウルトラマンオーブダークノワールブラックシュバルツか、ラスボスで何回も戦って大苦戦してようやく倒したルーゴサイトが最有力ですよね。この2大候補以外で考えるなら、あっち向いてホイがクソ強いコマネーコと小牧薫をワンチャン殺しちゃってたかもしれなかったことで、一時期ブルのトラウマのようになっていたメカゴムラ、ロッソであるカツニーと高校時代野球のバッテリーを組んでいたけど、その後分かりやすくグレて北斗の拳に出てくるモブみたいな感じになってしまった土井幸雄くんが生み出したスネークダークネス。ロッソとブル共通の候補でいくと、一発でルーブが変身解除させられたグルジオ・レギーナ、シンプルに苦戦したホロボロス、あとはトレギアあたりですかね。
次にタイガなんですけど、圧倒的最有力候補はひたすらに粘着してきたお父さんの元親友トレギアおじさんですよね。他の候補はシンプルに圧倒的にぶっちぎりまくりの最強の敵グリムとか、幼き頃に可愛がっていた友達のちびすけの種族のキングゲスラ、そしてやっと大河の地球に来てくれたと思ったらヤクザキックされた闇落ち太郎お父さん、この辺りではないでしょうか。あとはナイトファングとか京魔人 Z もワンチャンあるかもしれないですね。大河も意見割れそうな気がします。次は Z なんですけど、シンプルに敗北してラスボスでもあるデストルトスが強敵枠では思い浮かぶんですけど、作中で明確にトラウマになっちまってたシーンがあったレッドキングも有力候補ですよね。そしてそのレッドキングを目の前で取り込んだウルトロイドゼロも必然的に有力候補になりまくりますよね。その他で言うと1話で苦戦したゲネガーグ、しつこすぎるバロッサ星人、エースと共同したバラバあたりが候補になってくると思います。最後トリガーなんですけど、意外と難しくてこれといった大本命みたいなのがいない気がするんですよね。トリガーダークとかカルミラはトリガーの物語の途中だったらダミーとして登場してもおかしくなさそうなんですけど、もう2人とも仲間みたいな感じになっているので、今のトリガーのダミーとして出てくる感じしないんですよね。だからディアボロかメガロゾーアが無難なのかなとか思ったり思わなかったり、他の候補は新しい隊長だと思っていた人が表変した結果変身したイービルトリガー、エタニティの力を得る前だったとはいえ何回も負けまくって結局一人では倒すことができなかったサタンデロスあたりも候補かなと思います。はい、いかがだったでしょうか。ゲス君的ニュージェネ以降のウルトラマンたちのエタルダミー候補の妄想は、ギンガ&ビクトリーはルギエル、X はグリーザ、オーブはマガゼットン、ジードはベリアル、ロッソとブルはウルトラマンオーブダークノワールブラックシュバルツ、タイガーはトリギア、Z はウルトロイドゼロ、トリガーはメガロゾーア。以上や。皆さんの意見もぜひ聞かせてくれ。ここまで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録をしていない方はチャンネル登録をして、Twitter もフォローして、毎朝起きたら月9の動画を全て再生して、神棚に月9の写真を飾って、独身女性を月9に紹介して